皆さんこんにちは。今から約1週間前ぐらいにですね、シャープから発売されました電子ノート WG-N10 ですかねのご紹介をしたと思うんですけども、約1週間ぐらい使ってみた、感想をですね、少し皆さんにお伝えしたいと思います。で、いろいろこの中にちょっと書いてきてみました。まずですね、これ大体1週間ぐらい実際の職場で使ってみて、まあ、純不動でちょっとご紹介したいと思いますけども、まず利点なんですけども、一つはスイッチオンでですね、すぐに起動してすぐ使えるというのが一ついいかなと思います。下側にこれスイッチありますけども、スイッチオンにするとすぐこうやって立ち上がる。だから書いてるページすぐ行けるという利点があります。それから、2つ目は、複数のノートを持ち歩く必要がないということです。ちょっと映り込みがあって見にくいかもしれませんけども、以前ご紹介したように、ノートなんですけど、もう書庫みたいになってまして、まあ、ノートを作っていくと、まあ、書庫にこういうふうに保管されるわけですね、ノートが。なので、開きたいノートを、まあ、タップすると、すぐその欲しいノートを、まあ、持ってこれるというそういう利点があります。それから、分類がですね、10種類設定できます。で、分類しないというのを入れると、まあ、11種類なんですけども、そういったことで分類することで、早く検索することができます。それから日付検索もできるので、だいたいいつ頃にこれこういう情報とかこういうメモをしたかっていうのを覚えていると、カレンダーからすぐ引っ張り出せるという利点があります。それから、まあ、これスタイラスペンでさささっと書くんですけども、速記的に書くには、すごく便利がいいと思います。ボールペンだとかシャーペンだとか、その芯だとか、インクを気にしないで、スタイラスでさささっと速記的に書くということができます。それから、このノート自体のサイズですね、そんなに大きくないです。なので、すごくモバイル性がいいです。持ってて邪魔にならないし、カバンの中にさっとこう入れてても邪魔になりません。それから、このノート自体のフォーマットですね、いろいろ、まあ、細線だとか、方眼紙だとか、それから、まあ、いろんなその標的な、フォーマットがいくつかあるんですけども、もちろんダウンロードして使わなきゃいけないやつありますけども、そういったことでいろんなフォーマットがあるということと、その切り替えが結構早くいけるんで、便利なところがあります。ということで、まあ、ざっと使ってみて利点はそんなとこですかね。で、一方、利点に反して欠点っていうのがやっぱり気になるところが結構ありました。で、一つは、これ今ちょっとこのムービーじゃ分かりづらいんですけども、画面がすごく暗いです。液晶画面なんで、すごく画面が暗いです。少なくともやっぱバックライトはですね、必要だなというふうに思いました。今時ちょっとこの手のタイプでバックライトがついてないっていうのはちょっと寂しいですよね。それからもう一つあるのが、アンドゥ機能がないっていうことです。これはこういった、まあ、メモ系ノート系のガジェットにしてはちょっと致命的かなというふうに私思います。常にですね、なんか間違ったところは消しゴムで、消していかなきゃいけないと。やっぱアンドゥ機能がないっていうのは非常にちょっとフットワーク悪いですよね。それから3つ目としては、まあ、ノートとしてバーッと書くんですけども、さっきのアンドゥ機能に関して、ちょっと触れましたけども、一発で白紙に戻すっていう機能はこれついてるんですけども、まあ、必要でないとこう部分的に切り取るとか、あるいは同じようなことを繰り返したいので部分的にその文字だとかテキストをコピーするっていう機能がないんですよ。で、そういうところがやっぱちょっと使いにくいなというふうに思いました。で、例を挙げると、実は一生懸命この中に書いてたんですけども、書くべきノートを間違っちゃってたっていうことに気づいた日があって、でそれを違うノートに移したいけど、実はコピー機能がないのでその部分を持っていけないと
じゃあもう一回書かなきゃいけないなということで結局書いたんですけども、やっぱそういう機能って必要だなというふうに、まあ、せっかく電子ノートなんでそういう機能あってもよかったのかなというふうに思います。それからもう一つ、このスタイラスなんですけども、まあいろいろ今まで PDA とかですね、まあモバイル系のもんでスタイラス使ってきましたけども、やっぱりこの手のこういう液晶画面のやつ、スタイラスのですね精度があまり良くないで、どういうふうに良くないかというと、まあノートあるいはメモ、紙に書いてる感覚っていうのが非常に大事だと思うんですけども、紙に書いてる感覚っていうのは漢字としてはなんか、取れませんでした。感覚的にはなんかガラス板の上を、まあ、スタイラスで書いてる、なぞってるというような風に、まあ、印象を持っていただければ漢字がわかると思うんですけども、あんまり紙の上でサラサラと書いてる感じではありません。それから、スタイラスのペン先の調整っていうのは中でまあアジャストメントの機能はあるんですけども、あんまりなんか正確じゃないっていうような印象をちょっと持ちました。それから、このノート自体、まあさっと書けるというところでは利点ではあるんですけども、あんまり清書的に使うっていうのはもう一つかなと。どっちかというとなんか会議にパッと出て下書き程度にさささっとメモノート取って、できっちりとしたノートを実際の紙のノートにもう一回整理して書くというような使い方で、下書き程度にこれを使うっていう使い方であれば非常にいいのかなと思いますけど、これで全てを清書的にまとめるっていうのはちょっと見た目的には無理があるのかなというふうに思いました。それから、もう一つ、まあ、この中にマーカーの機能、ペン以外にマーカーの機能があるんですけども、いかんせこれ白黒なんで、これ見ていただいた白黒なんで、まあ、マーカーでこう薄くグレーにはなぞるんですけども、やっぱカラーじゃないと困るときありますよね。例えば、赤色でこう分かるようにして、なんか完了したとか重要なとこを波線引くだとか囲むだとかっていうのはやっぱ赤っていうのがやっぱり人間的にこうパッと印象づく色なんですよ。でそれを白黒でマーカーでこうグレーでやったところでちょっとね印象薄い、やっぱこの手のやつっていうのはカラーにしてほしかったというふうに思います。それからこれですね、これノート、ちょっと光ってて分かりにくいですけど、下にこういうアイコンがあるんですよね。消しゴムだとかペンだとかマーカーだとかってあるんですけど、まあ上からずっと書いていくときはなんか消しゴムで消したいときはここをタップするっていうような感じでいいんですけど、どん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 これ下に下がってきたときにですね、下の行を書いてるときに例えばこういうアイコンをタップするとこうダダダッと出てきてすごく邪魔になるんですよ。なのでやっぱりこう下に行った時はこれと同じアイコンが上にも表示されるみたいな、やっぱそういう機能がないとちょっと使いにくいのかなというふうに思いました。でまあお値段もですね、これ私買った時はAmazon で 13,450 円でしたかね。今少しね崩れして12000円台ぐらいになってますけども、まあこの機能でこの値段っていうのはまあレビューなんかでも書かれてる人いましたけど、やっぱちょっと高い、なので、やっぱ8000円以下ぐらいじゃないとちょっと見合わないのかなというふうに、これは私の個人的な感想ですけども思いました。はい、まあ、大体1週間使ってみた感想はそんなところです。ただまだ1週間なんで、もう少し、継続して使っていこうとは思います。ただ、先ほど、言いましたようにこれを、正規のノートとして使っていくっていうのは、私の目的からもうなくなって、ちょっと会議に出てメモ的に取ってくる、それを、ちゃんとしたノートに後で時間のある時にまとめるという覚え書き程度に使っていこうかなというふうに思います。ということで、今日は、
このシャープさんの電子ノート、